エリアでいくと多分ここら辺が比較的多いんじゃないかなというところです。で、そういった話なんですけどね、じゃあ仮にここに書いてあります1500円だとしますよ。時間単価3ページですね。もし90分授業の場合、個別指導です。で10人入れられるとします。最大10人ですよ。そうすると1500円割る、これ時間単価ですから60分 ×90 分2250、これがコマ単価です。2250に1日5コマ、最大5コマですから入れられるとしても、かけるブース10だとすると1日の最大の売り上げっていうのが11万2500円なんです。60分設定にするとどうか、1500円かける1日最低8コマ入れられますから、かける10ブースと考えると12万円なんです。つまり実は指導時間が短い方が最大の売り上げは出せるってことなんです。なぜか顧客回転数が高められるからですよ。時間割で売上面積を最大化できるからなんです。そうすると実は60分設定よりも120分設定とか90分設定の方が売上出せるんじゃないかと思うんですけど、その逆で60分が一番ベストなんです。で、じゃあなんで90分にしたんですかっていうことです。意図が多分あるはずなんです。僕が今言ってるのは売上を出すための設定です。じゃあ皆さんのなぜ90分にしたのかっていう意図があるはずなんですよ。そこが例えばですよ、本部から指示されたからではちょっと困るんです。なぜ90分なのっていうふうに疑問に持っていただいた方がいいってことです。ですからこの塾さんっていうのは実はまず講習期間を